プレゼンツヘイテタウン南太平洋の森西その中心にあるソシエテ諸島の一つタヒチ島。そのタヒチ島に古より現代まで伝わるダンスがあります。それがタヒチアンダンス。その起源は古く、文字を持たなかった古代タヒチ人たちの意志の伝達や表現方法の代わりとしてダンスが用いられたのがその始まりと言われています。タヒチアンダンスは現代に至るまでにさまざまな形に変化を遂げてきました。ですが今もその本質は少しも変わることなく現代にまで受け継がれています。その昔からタヒチの人々はパーロワという天地創造の神の存在を信じていました。タヒチの美しい自然、豊かな実り、人々はパーロワの神と自分たちの祖先に感謝をし聖なる儀式や祈りを捧げます。手や足を大きく広げ、腰の動きもダイナミック。現在のタヒチアンダンスとは大きく異なるスタイルです。今日ご覧いただきますショーは先日舞浜で行われた日本最大級のタヒチアンダンス大会ヘイバイトークルにおいてグループ総合部門1位、グループ部門ベストコスチューム賞、そしてグループ部門総合優勝に輝いた作品です。さあいよいよこれから皆さんと一緒にタヒチアンダンスの始まり、そして現代に至るまでの悠久な歴史の旅を巡っていきましょう。いやバイタイテテレラ
西洋人がやってきます。そんなタヒチの人々の踊りを見た西洋人が叫びました。下品な踊りはやめろ、服を着ろ野蛮人め。神や自然に対し畏怖と畏敬の念を捧げ、表現方法の手段として踊られていたタヒチアンダンスは、裸で踊ることもその妖艶な動きも西洋人によって禁じられてしまいます。その上、子孫を残すことを神を尊重することとした異性同士が互いを誘い合う愛のダンスである。西洋人の来訪によってやがてタヒチアンダンスもその姿を変化させていきます。ギターやウクレレ、打楽器代わりの管などを持ち込んだのも西洋人でした。それは楽器や文化だけではなく、宗教や思想までに至り、タヒチの神ターロアへの信仰さえも禁止したのです。そんな西洋人の影響によって少しずつそのスタイルを変化させていくタヒチアンダンスでしたが、踊りそのものの本質や魂は全く変わることはありませんでした。面白いお話が一つあります。西洋人たちが乗ってきた船の怒りを船員たちが上げている時のことです。英語で「Heave now! さあ持ち上げろ!」と声を上げながら船員たちは円になって怒りを上げる作業をしていました。それを聞いたタヒチの人々はその言葉を皮肉り、タヒチ語で「Heave now! 輪になって!」という意味の言語に置き換え、船員たちの動作をダンスにし、同じく円になって踊ったそうです。パチパチアナへ To Heave now! Heave heave take heave! さあ輪になって一緒に踊ろうと。そんな西洋人たちの影響を受けつつも、タヒチアンダンスは新たな時代を築いていったのです。タブレタブレテブレブレラ。
その時代時代を背景にスタイルや振り付けは変わったとしても、神や祖先への感謝の思い、タヒチの人々が持つ魂の本質は何一つ変わることなく、祖先たちの物語を太古の時代から今に、そしてその子孫たちが未来へと引き継ぎ伝え続けていくことでしょう。私たちタバケレレアタもダンスチームとしてのみならず、その役目を果たし、それを受け継ぐ者、家族として存在しています。ダンスを通じて我々家族が一つになる、その思いはこれから先の未来、大人たちから子どもたちへと永遠に受け継がれていくことでしょう。人類を愛そう、すべての人は兄弟姉妹だから、お互いを愛そう、子どもたちを見守り命を見つめよう。古から今日まで続くその命を。旅の最後はそんなタヒチの人々の願い、そして私たちタバケレレアタの思いが込められています。踊ること、それは無限の始まり、決して止まることなく永遠に続く命のバトンなのです。Để để tao để ui mày